はい。はい。階段で行こう。エレベーターを待ってたけど階段で確か途中からエスカレーターでしょ、はい、よいしょよいしょよいしょ。じゃあ、はい。ありがたい。入りますよ。疲れた。帰りもさつま揚げ。帰り買って帰ろうかな。まだ時間かかりそう。さようなら鹿児島でございます。
マジで。ブランクどうしようか。ケチャップで食べ